あれやばいって。上見て。うわ、これちょっと。ほら、上から行かにゃいけんかったの、これ。こっちでいいの？うん、あのダムを越えちゃいけない。行きますか？ここに足跡がある。人類。靴の裏の足跡が。めっちゃ荒れてるな。うん。わあ、いいなここ。これいいねここね。これいいね。どういったな、こっから。うん、大丈夫大丈夫。どうやって行った？いや、そのままこっちに体重乗せたら、前に前方に体重乗せたらよ。ほら、そう、いけるいけるいける。お、いったいったいった。そやいや、よく登ったねここ。よく登ったね。あ、上ある。これやばこれ。いや、40どころの話じゃないよこれ。上見て上。40どころじゃないよこれ。だけど多分ネットもつながってねえと思うかもしれん。かな。やばい、あれやばいって。上見て。うわ、これちょっと。ほら、上から行かにゃいけんかったの、これ。これは下ってこにゃいけんパターンか。やべえのがある、やべえのが。あ、ほんとね。よし。あ、これ来た。もうこの辺余裕よ。階段だけ。うん、ここはね。休憩しよう。休憩さ。真後ろおらん方がええで。うん。ちょっと。まあ、こういう岩でも落ちそうだもん。置いてくださいと置いたのに。あ、ほんとだ。ほら、もう一個ある。あるね。やべえ。
バイチャ。最初からこっちで降りるという。ああ、その方がいい、その方がいい。落とされんように。そう、それなんよ。これ戻されるな、これ。ああ、そっちだ。戻す。無理だ。やっぱこっち行かんと無理だ。流れの真ん中行った方がいいかもしれん。ああ。降りてきた。
よし、おいじゃあ行ってきます。おう。